やあ、オネット。久しぶり。悪いな。仕事が忙しくて、なかなか会いに来られなくて。国一番ってのも大変だ。客がひっきりなしに来て、休んでる暇がない。あいつらは真面目に頑張ってるよ。お前との約束を守るんだって必死でな。みんなのための錬金術師、あいつらならきっと無事国一番のアトリエになるという夢を叶えたリディとスール。国でも一番の人気となった彼女たちのアトリエには毎日たくさんの客が訪れます。忙しい日々を送りながらも彼女たちは精一杯仕事に励むのでした。自分たちの錬金術でみんなを幸せにしてみせる。消えてしまった母親との約束を胸に秘めながら。スーちゃん、追加注文。レール200個、明日まで。ああ、そんなの2人で間に合うはずないじゃん。お父さんは？それがだいぶ前から見当たらなくて。間違いないよ、あのバカ親父。うん、文句言ってても仕方ない。リディ、半分お願い。私も今のが終わり次第取り掛かるから。任せて。さて、早速作るとしますか。うん、じゃあ頑張るための合言葉、いっせーのせーで。みんなを幸せにするために。 Well, I don't like that ending for obvious reasons.